こんにちは。軽カフェ福岡西店店長の上田と申します。今日はスズキスペーシアのおすすめポイントをご紹介させていただきます。よろしくお願いします。ではまずスズキのスペーシアなんですが、おすすめポイントがまず5つ大きくあります。まず1つ目なんですが、基本のグレードからなんとこちらの、スマートキーといいまして、プッシュスタートですね、鍵を出さずにエンジンをかけれるっていう、鍵の中でも一番基本のグレードからついていきます。でさらにエアコンに関してもですね、こちらはオートエアコンというエアコンになります。こちらなんですけど、オートエアコンっていうのが、温度の設定をしておくだけで、風の強さだったりとか、風が出てくる場所ですね、その温度になるように全て車が自動的にやってくれます。でこれは通常他の車であれば、グレードを1つ上げたりしないとこういったのってつかないんですけど、スペーシアはなんと標準でついてきます。次にですね、こちらを見ていただきたいんですが、こちら、これ今流行りのレーダーブレーキサポートといいまして、追突防止機能になっております。衝突防止機能ですね。で、さらにこの衝突防止機能がつくと、なんとですね、後ろ側のコーナーセンサーがついてきます。なのでもし壁がこう、バックでこう下がっていて壁に近づいてきた時は、音で物が近いですよってのをお知らせをしてくれる機能になります。これも今までオプションでつけないとつかないような機能なんですが、じゃあスペーシアであればですね、レーダーブレーキをつけることによって後ろ側もしっかり守ってもらえるようになっております。そして最後におすすめポイント5つ目なんですが、こちらがですね、ここに書いてるんですけど、スペーシアは軽自動車のスライドドアでですね、唯一のハイブリッド車となっております。なので燃費も、リッター30キロです。あ、逆か30キロでございます。なのでこういったスライド系の車の中で一番燃費がいい軽自動車となっております。これが5つのスペーシアのおすすめポイントとなっておりますので、もしスペーシアのことを聞きたい場合ですね、軽カフェまでぜひお越しください。よろしくお願いします。軽カフェ福岡西店店長の上田がお送りしました。今日はありがとうございました。